is in progress。記録を紐解くと、グリーンブレーブで参戦して9番通ったこのモテキっていうのは初ですか？はい、初めてですね。いやー、おめでとうございます。ありがとうございます。セットアップ、いろいろこう過去モテキは走ってきて、どんどんモテキに合わせられてきたっていうのと、まあ、タイヤの選択も今回うまくいったかなと思ってます。今回かなり気温が高いので、まあ、ローもそうなんですけど、車なりにちょっと水温がかなり上がってしまう症状があって、でそこを補うためにちょっとフロントのセットを変えてるんですけど、なるべく前の車とブレーキの温度も下げたいので、なるべく前の車につかないようにラインを外してずっと走ってるんで、まあ、そういう意味で前がいなくなるとペース上がるんですけど、スリップも使えないですし、ここストップアンドゴーでなかなかGT3 にはね、なかなかついていくのも厳しいんで、ちょっと無理なく吉田さんにとりあえずもう後半が勝負なんで、いい状態で残せるようにカバーはしてたんですけど、ちょっと気温があまりにも高くてタイヤが思ったよりも厳しかったです。
そうですね、あの車はすごくやっぱりスプラの良さがすごく光ったレースだったと思いますし、あのすごく仕上がりやセッティングもすごくいいものが出来上がってるんじゃないかなというふうに思います。まあ、ちょっとコース的にはちょっと苦手なコースで、あの GT3 の得意なコースという意味では苦戦はしましたけれども、あの次につながるんじゃないかと思ってます。あのラスト7周の時が一番僕ドキドキしたんですよ。前回もラスト7周、ね、いろいろだったからね、はい、いや良かったですよ、皆さんの努力ですよ。はい、ありがとうございます。振りましょう、手を振りましょう、お客さんに、お客さんに手振ろう、喜んでる喜んでる。GT300 のトップ3争いの中では主役のような感じの3位、欲しかったですね。そうですね、やっぱりあそこまで来たらもうチームのパッケージだったりタイヤの良さはあったんで、もうあとはドライバーが頑張んなきゃいけないとこだったんですけど、ちょっと足りなかったですね僕はね。去年の耐えるレースに比べると自分が抜く側にいるんで、まあ、モチベーションとしてはね、トップも戦ってた11号車の 1,2 秒前ぐらいですかね、いたんで、モチベーションとしてはすごいいい状態で走れてたんで、まあどうにかこうにかね、500のね抜かれるタイミングだったり使えるものは何でも使ってと思ってやってたんですけど、残念。最後までご視聴いただきありがとうございます。いいねボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。